アナザビュー。行く上に大事な話があるんだけど。大事な話？メッセージじゃダメなんですね。話してみなさい。ここで純子先輩のスタンプ来るとなんか会ってちゃんと話したい。てかあれだな、この話してみなさいのスタンプ前作でもあった気がするけど、こんな感じだったっけ。なんかもうちょい違うスタンプだったような。わかりました、大事な話なんですね。お互いの時間の都合もあり、集まったのは下校時間を過ぎた夜になっていて、郁恵と一緒に学校に行っていたリコもそこには来ていた。ちなみに七瀬は実は蓮と添い寝していた時に結局きちんと眠れていなくて、帰って郁恵に連絡してから普通に寝ていた。え、あのさ、何か七瀬がガチな感じなんだけど、これ私来てよかったやつ？あ、邪魔なら帰るけど。リコさんが一緒の方がいいと思うんですけど、七瀬はどうですか？いてくれた方がいいかな。後から話すのもちょっと気が重いし。そんな重い話なんだ。そう言いつつもリコも郁恵と一緒に七瀬と同じテーブルに座る。それで大事な話ってどんなお話ですか？郁恵も七瀬の雰囲気を察して茶化すようなことは言わない。だから七瀬も気が重いけれども素直に話せた。蓮さんと付き合うことになった。昨日の連絡もあってリコはピンときた。そして郁恵も七瀬の口が重いところにここに来るまでに何かあるなと察していた。まあまあ、それはなんでそんなに気まずそうなんですか？郁恵が蓮さんに告るみたいな話してたところで、そのこういうことになったから。七瀬、何やらかしたの？リコが恐る恐る七瀬の気が重い理由に触れる。そして七瀬は昨日の夜のことを郁恵とリコに話すのだった。つまり完全に善意の蓮さんに対して八つ当たり交じりで既成事実作りに行って強引に責任を取らせたんですね。言い方、だいたい合ってる気がするけど、もうちょっとないかな。これでも割と言い方を選んだんですけれど、具体的には成人指定にならない言葉を選びましたし。不満げな声をこぼすリコ。いいよリコ、言い訳のしようもないくらいにその通りだから。ねえ七瀬ってば、私には今まで散々言っていたのに、自分は体で既成事実作ったんですものね。七瀬の精神と胃がゴリゴリと削れている音がリコには聞こえてくるようだった。けれどもリコにとっては郁恵も友人だし、この強引に先手を打ったような動きに対するフォローも浮かばない。どうせならもっと早くそうすればよかったのに。旅行の間は無理でも、その前にそうしておくとか。ああ、そしたら旅行は彼氏とイチャつきまくれたわけだ。もったいな。できるか。あと逆に自分と彼氏以外に美人系と可愛い系の女子が8人もいて海に旅行とかどう思う？さすがにそれはリコも郁恵もいいと思うとは言えなかった。ところで七瀬、マジでエッチしたの？っていうか地味にぼかしてたけど、どこまでやったの？キスとかでやることやった顔してない？することをしたから。そんなキスだけとかぬるいことはしてないから。私が蓮先輩に告白しようかなんて言った日にですよね。避けられない理屈で七瀬の精神をガツガツと叩いていく。そして七瀬がしっかり弱ったところで郁恵が息を吐いた。言いたいことはとりあえず言いましたし、意地悪するのもこのくらいにしておきましょうか。もうちょっと文句言われると思ってたんだけど。だってこれ以上言って七瀬に嫌われたくありませんし、思うところも溜め込む気がなかったので言いましたから。マジで今ので終わりでいいの？私の方が好きだったのにとか、そういうのはないの？七瀬が制裁、
私が愛人という形で収まれば全部解決するので、どうですか？ダメに決まってるでしょ。レンさんもそういう二股とかいけるタイプじゃないし。まあいけてたら今頃三枝パイセンとっくの彼女になってるよね。七瀬もできたんですし、呼ばいをかけて既成事実を作れば私にもワンチャンスあるのでは。多分ちゃんと拒むし、拒めないようなことしたら死ぬほど気にするからやらないであげて。連敗戦はともかく、七瀬的には幾重と浮気というか愛人はありなの？なしなの？なし。幾重とは友達だけど、さすがに彼氏の視野とかまでする気はない。きっぱりと言い切る七瀬に、なぜか幾重は嬉しそうな顔をする。よかった、それでこそ私の好きな七瀬です。七瀬がパイセンと幾重で二股かけてる。私愛人でもいいですよ。友達以上の関係はちょっと。というか幾重はどこまで冗談でどこまで本気かわからないのが怖い。今も笑顔でその返答をはぐらかしている。じゃあとりあえず喧嘩とかもなしでよかった感じ？私レン先輩のことを諦めるつもりはありませんけれど。行く？ちょっと待って、なんで今そういうのやめてって話したところだよね。七瀬がきちんと彼女をしている間は私だって余計なことをする気はありません。先輩後輩の関係を超えることはしませんよ。ただそれはそれとして、機会があれば話は別ですよね。獲物を狙う漁師の目をする幾重に、莉子が小さく悲鳴を上げる。私がちゃんと彼女してればいいんでしょ？はい、私七瀬とも友達のままでいたいですし。そう言って幾重はいつも通りに笑った。